次に、熊本地震、慰霊祭の開催についてお知らせを申し上げます。熊本地震によりまして、本市で現在判明しているだけでも40名を超える、尊い命が失われました。お亡くなりになられました皆様へ、謹んで哀悼の意を表しますとともに、ご遺族の皆様に心よりお悔やみを申し上げます。来月で発災から半年を迎えますことを一つの節目と考えまして、犠牲となられた個人を悼み、市民の皆様全員で支え合いながら復興への道を歩んでいくための誓いの場としても、10月15日土曜日の午前10時から市民会館シアーズホーム夢ホールの大会議室におきまして慰霊祭を開催をいたします。遺族の皆様並びに市民の皆様にもご参列いただきますよう謹んでご案内を申し上げる次第です。私の方からは以上です。